いよ課題出撃なんですよ。やれることはね、あ、そういえばね、見てください、先生メガネを外したんです。っていうのもね、後で説明しますけども、はい、秘密の地下道の戦い。うん、フレンはまだ見つかっていないようね。一体何があったというのかしら。あれかな、先に見つけて話進めてたらここも違うのかな。おい来てくれ、イエリッツァ先生の部屋から女性の悲鳴が聞こえたんだ。イエリッツァ、うん、仮面の武術師範じゃの。いかにも怪しげだったが、急ぎ向かえ。 OK です。イエリッツァ殿、いらっしゃいますか。不在のようですな。ん、あそこに倒れているのマヌエラ殿。あ、ちょっと焦った声色だったね。うん、やっぱ焦るんだね。怪我してる、死んでいる。いやいやいや、死んでない死んでない、怪我してるの。意識を失っている。今の焦った顔、襲われたのね。先生もそんな顔できるのね。彼女の手を見てください、何かを指し示しているようで。あれは、ダイイングメッセージ、ネクストコナンズヒント。あの棚の後ろ、穴が開いているわ。もしかして隠し通路。隠していきなよ、隠し通路ならガバガバだな。内側から閉めれないのかな。マヌエラ君ではないか。これは何があったというのだ。それが私たちにも、すぐに医務室に運びましょう。ああ、そうだ、早くしなければ。手伝いたまえ。でも医務室の先生、マヌエラ先生だけどね。わかりました、頭の方は私が。そこはさ、男でが必要じゃない。なんでエガちゃん、運び次第戻ってくるから。先生任せたわよ。いや、人選ミスでしょう。犯人はやっぱりイエリッツァ先生なのか。もしかしてフレンをさらったのも。まず調べるべきはそこの隠し通路ですな。どうしますかな、先生。入ってみよう。騎士団を呼ぼう。まあ騎士団呼びたいんだけどね、悠長なことしてる場合じゃないとか言われるかな。物語的にはそうだよね。うん、勇気のあるところを見せようか。まあ、勇気と無謀は違うけどね。そうですな、うん、中に犯人が隠れているやもしれません。行こうか。よし、突撃で決まりだな。待ってろよ、凶悪犯。急になんか盛り上がるな。イエリッツァ先生だったらどうするの。君慕ってなかったっけ。さあ先生、行くとしますか。慕ってるのはフェリクスか。うん、行こう。地下にこんな部屋が。うん、また人が倒れているようです。うん、誰。あ、フレンちゃん。フレン、イエリッツァじゃないでしょ。フレンです。一人はそうでしょうが、もう一人いますな。あ、なかった。服装からして生徒のようですが、うん、おい誰か来たぞ。あの鎌と仮面、性病で戦ったやつだ。貴様、あの剣も。なんかね、もっと登場の仕方なかったのかなって、なんか毎回思うわ。あ、でもこの下半身こんな感じなんだね。死ぬわ。いや、怖い。貴様か、地獄の舞踏を楽しむ。いや、今足が中二だわ、相変わらず。行く。この行くも本当はさ、あの行人弁のあっちの方にしたかったんじゃないの、中二だし。そうなのよ、エガちゃん離脱してるのよと思って、エガちゃんに持たせてた、あのめっちゃ反撃するやつはユリス君に持たせたのよね。で、先生がなんでメガネを外したかってことなんですけど、じゃん、
盗賊です。アーチャーじゃなくて盗賊にしたんですよ。っていうのもね、ここはね仕掛けが多いのよ。ここ鍵必要だし、ここも鍵だし、そう、ここも鍵だし、ね、鍵だしね、ここお宝と、いや鍵がね多いのよ。まいるね。あとなんかアイテム持ってる人、あ扉の鍵、うんそうなのよ。全員倒すけどなんかいちいちめんどくさいのよねと思って、先生とね、ユーリス君を盗賊にして、ここ二手にね分かれてもらおうと思ってる。あ、死神騎士以外の敵の全滅か。じゃあ死神騎士を倒すにはあれだね、一人残さなきゃいけないのか。25ターンか。まだ命あることを祈って死神騎士からフレンドのを取り返しますか。不吉なことを言うなよ。うん、そこの床どうも怪しいですな。踏むと何やら起こるやもしれません。ワープするのよ。一丁やりますか。ひとまずこっち行かせようか。はいはい任せて。こっちね。おっしゃ行くぜ。先生、奇襲、有利思います。この二人を先に行かせるよね。魔法は基本的に後ろ。思っていた一人生だったのに。大丈夫。いいね、見つかっちゃおうかな。バイバイキン。うわぁ、私壁越しにね、あ届かんか。壁越しに敵をやるのが好きなんですよ。そうだな、届かんな。これでいいだろう。うん、これは飛ばしちゃった。傷薬はいりません。あとはガンガン行こう。出てきよったな。やはり来たか。ここで朽ち果てるがいい。うるさいわ、朽ち果てるのはそっちだわ。ユーリス君の敵じゃないね。いやー、ハピちゃん大丈夫だって。範囲だもんね。仕方がないよね。ちょっと待って、あいつ射程と、あ、ダメ、あいつは殺さない人だ。殺すとか言ったらダメよね。威力ゼロって元気あるんか。次行くぞ。鼻見つけるわ。
おりゃ危なかわした。えらいぞ。やべえな、結構ターン数が。やっと宝物にたどり着けたよ。クソ腹立つ。宝物をゲットできたから、もう倒しちゃっていいよね。契約。貴様。あ、いいよいいよ。まどろこしいが仕方ねえ。もう宝は回収したからね。もういいんだ。ちょっとずつね、ちょっとずつ削って。俺でよけりゃ手を貸すぜ。いいねいいね。私一見案じます。見せ場取っちゃうけど許して。さあ試合逸落を。ねえ、イエリッツァさんの口癖よ。あー、んー、ごめんね。なんかみんなに見せ場をね持たせてあげたかったんだけど。この体にこんな力が。よし、命を削れ。もっとだ。何を要求しているんだ。そこまでだ。今日が過ぎるぞ死神。出てきたね。我が逸落の邪魔を。もうね、退勤時間ですよ。これからいくらでも機会はあろう。貴様の仕事は終わったはずだ。うん、シフトをねちゃんと守ろうね。承知。残業とかねしすぎてもうるさいらしいから。うん、またね。バイバイ。いずれまた会おう。うん、我が名はエンテ。世界をあるべき姿に返すものよ。この人もこの人でなかなか中二よね。中二病の人多くて怖いわ。エンテね、また現れるつもりみたいだけど面倒。ほんとね、やっぱああいう妙な言い回しする人やだな。フレンたちは無事か。今は二人を連れて早くここを出るぞ。うん、敵も消え失せましたしな。上へ運ぶことにしましょう。右上に一人ね残されてね。え、俺、え、な、誰もいなってなってるよね。かわいそう。結構かかったのよね。あれなのよ、あのワープ床めっちゃミスったんだよね。全然覚えてないよ、ワープ床がどこに行くなんて。脈拍が弱め、顔色は少し悪いけど貧血かな。命に別状はなさそうだ。あ、あれだっけ、血取られたんだっけ。フラン、無事に見つかったのね。いや、エガちゃん遅いよ、もう終わったよ。肝心な時に不在とはな。そこの隠し通路の先にいたのだ。犯人は死神騎士ともう一人、遠征とかいうのがいたが逃げられたよ。フレンの保護が最優先だもの。仕方ないわ。そうよね先生。うん、そういうことだ。できれば捕らえたかった。まあ、うん、命は大事よね。うん、我々は保護した二人を医務室へ運びます。先生はセテス殿に報告をお願いしますよ。なんかやべえ中二病の騎士とやべえ中二病の赤い人が来たよみたいなこと報告しとくわ。とにかく
フレンが無事でよかった。もう一人が誰なのか気になるけど。ああ、なんか生徒二人もう一人いるねみたいなこと言ってたよね。今の先生の笑顔よね。先生笑てるで、笑てるで、いいね。うん、先生もこの辺りからだんだん表情が豊かになってくるのかな。あのなんだっけ、さっきマヌエラ先生倒れてる時にさ、ハッとしたあの表情とかさ、すごいこれまで見られなかった表情よね。うん。嬉しそう。先生のそんな顔初めて見たわ。ね、いいよね。さあ、セテストの元へ早く。吉報を待ち望んでいるはずよ。早く行ってあげないとセテスさん倒れちゃうね。うん、早く行こう。改めて礼を言う。うん。おかげでフレンが無事に戻った。なんもいいのよ。これで少しはね、信用してもらえたかしら。どれだけ感謝の言葉を並べても足りない。私にとって君は大恩人だ。いやー、まあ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 いいでしょう。うん、生徒たちの力だ、本当によかった。まあ生徒たちの力だね。うん。ああ、もちろん生徒たちにも後で礼を言っておこう。うん、できれば美味しいものとかね、食べさせてあげて。うん、しかしなぜフレンが。うん。女神最短の儀で姿を消した仮面の騎士が今回の実行犯、つまり死神騎士だった。うん、そして諸々の状況を踏まえれば、奴の正体はイエリッツァと見て間違いなかろう。うん、いや、でフレンちゃんがなんで。さらに炎帝と呼ばれる謎の人物、彼らの真の目的は不明だ。うん、しかし実は私には心当たりがある。うん、おそらく敵の狙いはフレンの血だ。うん、それでちょっと貧血っぽくなってたのよね。彼女には特別な血が流れている。とても希少で危険な血がな。フレンの血の秘密を知る敵が現れた以上、我々は大修道院を出て身を隠すしか。逆に大修道院にいた方が安全なような気がするけどな。待ってください、お兄様。うん、フレン、お前なぜここに。まだ安静にしていなければダメではないか。うん、無理しない方がいいよ、貧血は怖いからね。私嫌です。また人里離れた土地で誰にも会えず寂しく暮らすなんて。ここに留まればまた襲われるかもしれん。それならば兄と二人つつましくのどかに。ですがどこかに隠れて暮らしたとしても見つからない保証なんてありませんわ。だからね、ここにいた方がやっぱり逆に先生や騎士団の方々がいる大修道院にいた方が安全だと思いますの。うん、それはそうかもしれんが。そうですわ、私を先生の学級の生徒にしてくださらなくて。狙ってたね、これ計画通りみたいな感じ。え、あんだなぜ。いや、うん、なぜって聞かないでおこう。うん、先生もそう思われます。なんて嬉しいのでしょう、こんな先生が近くにいてくだされば、たとえどんな敵が現れても安心できますわ。うん、なるほど、そうかもしれんな。流されすぎじゃない、めっちゃちょろいじゃん。私は立場上これまで君を厳しく評してきた。うん、しかし今は君を頼もしく思っている。よかったよかった。どうだろう、フレンのことを頼めないか。信用していただけたようで喜んで。やむを得ない。喜んで。うん、フレンが助かってよかったな。もう一人の小娘はどうなんじゃろうな。ああ、なんか一緒にいた人ね。あれも身なりからして士官学校の生徒のようだったが、何者じゃ。うん、ご苦労様でした。あなたの学級に協力を頼んで正解でした。うん、マヌエラもフレンもそしてモニカも
順調に回復していると聞いています。モニカね、あ、そんな名前だったか。うん、モニカも生徒。モニカは何者。うん、今回フレンと共に保護されたモニカも士官学校の生徒なのですが、実を言うと彼女は去年の生徒なのだ。ちょうど卒業の時期に行方をくらましてな、うん、そのため大修道院内ではなく授業への期間中に失踪したのだと考えられていた。それがまさかこんな形で発見されるとは、うん、モニカ本人の希望もあり、体力が回復次第本年度のアドラークラッセに復帰させる予定です。モニカちゃん操作できるようになったりするかな。ないか。犯人が逃走中である以上この件については引き続き調査と警戒が必要ですが、めっちゃガルうまくさ、あれよね、侵入されすぎよね。生徒たちには気持ちを切り替えてもらわねばなりません。うん、来節はいよいよグロンダーズ呪術戦が催されますからな。そうそうそう、これをね待ってたのよ、楽しみ。生徒たちにとっては、うんうん、一生の思い出となる大切な催しです。いや先生もこれ大好きなのよ。生徒たちが全力で呪術戦に臨めるよう導いてあげてください。うん、言いにくいね。翌節はグロンダーズか。あっちの方には行ったことがなかったな。うん、グロンダーズってどこなんだろう、位置的に。帝国も西の方じゃゴタゴタしてるが、都のアンバルから東は安定。うん、いや少し前に貴族の内乱があったか。まあ大した話じゃねえ。うん、来節は何を。呪術師戦に同行する。同行してくれるのかな。見てほしいな先生の勇姿を。あ、ねえ保護者会。悪い、任務があってな。グロンダーズとは逆方向さ。参観日さ、参観日。巨団はいつだって人遣いが荒いんだ。見て欲しかったんですけど、レア様なんとかなりません。が、それよりも気になるのは何者かが俺たちの近くで暗躍してるってことだよ。ああ、なるほどね。女神最短の儀以降、ガルグマクの周辺でもそれ以外でも変な連中が目撃されてる。うん、怪しい奴を調べてた騎士が死体で発見されるなんて事件も起こった。はい、中二病とはいえ一応強いからね、死神騎士は。ないとは思うが、うん、俺に万一のことがあれば。そんなこと言うなよ。この部屋の中を探ってくれ。棚の裏とかな。お前宛てのものを残しておく。死神騎士の創作に命じられてるのかな。うん、縁起でもない。俺だって死ぬつもりは強いほどもねえよ。今めっちゃ柔らかい表情したね先生。前に笑えってのも無理な話だが、せめて真顔はやめ。おい、今笑ったか。そう先生ね、笑うことを覚えたんです。この二人の支援は初めてだね。探し回らせて。いや知らねえよ。まあ落ち着けって。日陰女。日陰女。日陰女。私の一番気にしていること、今日という今日は決して。可愛いな。いいえ、私のために働きなさい。それで許して差し上げますわ。あ、光栄に思いなさい。私の夢を叶える手助けをさせてあげようというのですから。突然何を言い出す。私の夢、それはヌーベル家の最高爵位を取り戻し、誇り高き一族の栄華を。ああ、もういいもういい、それは耳にタコができるほど聞きました。いやもう無理、ユーリス君がいちいち喋るだけで無理。突然の敬語とか無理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 。俺様はしがない美少年だぜ。お前に協力してやれることはねえな。美少年自称するところも無理です。私を欺こうだなんて100年早いですわよ。あ
なたの正体はお見通しですの。え、美少年ってこと？貴族を後ろ盾にフォドラ西部の裏社会を牛耳るという貧民窟の主、人食いツバメ。どう？会っていて。人食いツバメ。そう、深いため息だな。あなたがすべきは、私が爵位を取り戻すための根回し。その人脈を利用して帝都の貴族たちに働きかけを。あのな、もしたとえ仮に万が一俺がそのなんとかツバメだったとして、だ、もしたとえ仮に万が一、もしたとえ仮に万が一、それだけの工作をするとなれば相応の金がかかるってことはわかるよな。お嬢様、お前はその対価として一体何を支払うつもりなんだ？効果交換の法則よ。対価？ヌーベル家復興の一助となる栄誉。それ以外の何が必要なんですか？ずれてますね。栄誉だけじゃね、人は動かないよ。栄誉じゃ腹は膨れるんだよな。そういう考え方もありますわね。もちろん最高がなった暁にはお礼を。要は先立つものがないから出世払いで、と。いや、すがすがしいほど無責任だなお前。出世払いがどうとかさ、さっきからさ、私とユーリス君の心通ってない？支援 S じゃない？あ、もう支援 S かもしれない。責任取るよ。うん、仕方がないじゃありませんの。今の私には何もありませんのよ。地位も財産も。開き直るなら、うさんくさいなんとかツバメとやらを頼るより貴族の皆々様に頭でも下げたらどうだ。はい、つくばって靴でも舐めて頼んでみろ。まあ、お嬢様にはできねえだろうがな。靴を舐める？それで頼みを聞いてもらえるんですの？じゃあ俺はこれで。え、行かないで。あ、ちょっと待ちなさい。まだ話は。こら、靴を舐めるっていうね、その屈辱的な意味だってことを知らないのよね、コニタンは。うん、いや、一生知らないままでいいよ。うん、お、コンスタンツェじゃねえか。いい天気だな。天気がいいということは？ごきげんよう、バルタザール様。日陰女だね。本日も自由を謳歌されていらっしゃるようで、大変羨ましいことですわ。いや、この日陰バージョンのコニタンも可愛いんだよな。しまった。いい天気だな。それじゃあ、俺はこれで。やはりあなた臭いんだな。私のようなうぞうむぞうとの会話は無価値だとおっしゃるのですね。そこまで言ってないよ。ええ、その通りですわ。それではごきげんよう。おいおい、そこまでは言ってねえだろう。あ、苦手そう。そういうのが苦手なんだよ。わ、うん、かったわかった。無価値じゃねえから、好きに話してくれ。そういうことじゃないんだよな。話題を探す努力をする価値もない相手に無理に付き合う必要はございませんのよ。あなた様は貴族の地位を打ち捨てて気ままに暮らしていらっしゃるのですし、普通な相手とも言葉を交わさざるを得ない貴族の真似事などなさらなくても。言ってくれるじゃねえか。貴族の真似事だと？確かに俺は当主の座から喜んで降りた人間だが、それとこれとは関係ねえ。あ、なんかちょっと勘に触っちゃったかな。大体苦手とは言ったが、苦痛なんて思ってもいやしねえよ。負けたくない。それは申し訳ありませんでした。いらぬ邪推を不徳のいたすところです。やはり私にはあなた様のお相手を務めることなどできそうにありませんわ。だー、めんどくせえ話し方しやがって。めんどくさいね。めんどくさいけど私は可愛いと思ってるの。もっと本心をぶつけやがれ。お前は俺のこと嫌ってやがんのか。おや、珍しいですね。いつもと逆の言い争いですか。モンバンさん。悪いな、騒がしくしちまって。で、本日も以上ありですね。はい、いえ、いつもはそちらが大声を上げて
あなたはそれを受け流して見えましたので、役の光景を見て意外に感じただけですよ。いや、仲が良くて何よりですね。では。言っただけで逃げる。いい逃げじゃん。それはこいつであって、こいつじゃねえんだよな。大声を上げるだなんて、私にはとてもできそうにありませんわ。それに、仲がいいって言われてもな。仲間でしょ。お前もお前じゃない方も、俺を罵らなかった日はねえだろ。あら、誠に心外ですわ。下賤な私が、もっと高貴なあなた様を罵るなどあるはずがございませんでしょう。冗談がうめえ。苦笑いじゃん。そちらこそ見事な冗談でございますわ。なんなんこのやりとり、なんなんってことが朝早くからあったんだよ。もう最悪。そいつはひでえな。何があったの。あんなこと普通中庭でやる。なのにこっちのせいにしてくるし。中庭で野球でもしてる人いたの。ダメよ、ため息はダメよ。はあ、ま、気分を切り替えていこうぜ。中庭で余計なことしてるって言うと、あの解きかけを思い出すよね。消火器振り回しちゃう。なんで君が盛大にため息ついてるわけ。いや、何、お前がため息をつきたそうな顔してたからな。ああ、代わりにね。代わりにドカッと吐かせてもらったわけよ。あっそう、君はいいよね、ため息つけて。よかれと思ってやったんだけどね。俺、深呼吸でもしたらどうだ。やだ、前にそれやってため息になっちゃったし。難しいな、さじ加減が。確かに、似たようなもんか。そうすると、あくびもやばいんじゃねえか。あくびまでかもね。今んとこ事故は起きてないけどさ。あ、大変だな。まああくび自体あんましないし。え、あくびしないの、ハピちゃん。私めちゃめちゃあくび出るよ。すぐあくび出るもん。仕事中ずっとあくびしてるもんね。まあね、人に見えないようにしてるから大丈夫だけど、酸素がね、脳に行ってないのよ。もう仕事してるとき基本的にもう心は家だからね。お前は日没とともに寝て、夜明けとともに起きてるもんな。健康的な生活だね。ずっと時なんてない世界で生きてたからね。つまんないこと退屈なことだらけだし、寝るのが一番楽だったから。俺はつまらねえことも退屈なこともこの世に一つだってないがな。めちゃめちゃ人生楽しそうだな。何が言いたいわけ。ハピは君みたいなチャランポランとは違うの。チャランポランとはまた手厳しい。基本的にあんまり筋肉には興味がないんだけど、悪にこうして見てるとなんかだんだん男前に見えてきたな。でも私の好みはあのディミトリとユーリス君です。けど先のことをろくに考えてねえのか。お前も同じじゃないのかい。うっさい。そうかもしれないけど、君に言われて首を縦に振れるわけないじゃん。朝から無駄に話してお腹空いてきた。食堂行こっと。無駄な時間を過ごさせてしまったね。で厳しいな。息抜きさせてやりたかったが逆効果になっちまったが。いやバルニーはさ、すごい自由奔放で筋肉でさ、筋肉で筋肉なんだけど、やっぱりこうみんなより年がね言ってるのよ。年いってるって言い方もちょっとね失礼なんだけど、だからやっぱなんとかしてあげたいって思ってたりもするのかな。相変わらず難しい女だな。